はい、ファイターズのロマン。Hey, Gino, you going dumb?Trying to live it and stunt, get anything that I want, whenever I want. It's okay to be broke, it's not okay to be a bum. Gotta move up, I never front, I keep it 100, hun. Do it for fun, man, I do it for fun. Trying to build something, no bricks. All I do is flip these beats, giving them smoke like weed. はい、てよチャンネル、ママです。はい、今回は台湾ブランドのテリトリータスクさんからご協力いただきまして、テーブルの紹介したいと思います。すごいかっこいいテーブルで、それをちょっとね紹介したいと思います。早速やりましょうか。まずこのテーブルから組み立てていきます。ここの固定するなんていうの、金具をここパチッと止める。あ、4箇所ついてるんですね。そう、4箇所、これが4箇所あるから、これしてたらもう完全に固定されるから。パチッていう、はい、これで1個テーブルができました。めっちゃしっかりしてる。でもう1個も同じやつやから、はい、同じように固定していきます。組み立てたことあるんかぐらいおうこなれてますね。いや、だって簡単やもんな。そういうことか。うん、女性でも気軽にこう簡単に組み立てられるっていうのはいいよな。はい、2個はい、そしてこのブリッジをここの棒のところに棒引っ掛けます。バーですね。バーやおお、はい、でかい。でかいな。でかい、立派やな。ファミリーのテーブルや。一人一個できる。いいっすね。ハーフユニットの天板と、何、ハーフじゃない天板です。ワンユニットっていうの、ワンユニットかな、分からへんけど、の天板2枚を入れていきます。どうこれ。いや、いかついですね。いかついよな、すごいお柄が、ほんまにかっこいい、すげえ。ハーフでフルで、フルで。じゃあそこに言ったらフラットバーナーとかも入れれるんですね。そうそうそう、 IGT のねサイズになってるからフラットバーナー入れたりできる。え、じゃあフラットバーナーさ、うん、2つ並べたら、そう、こうね、こう間にこのハーフ入れたらフラットバーナー、フラットバーナーで2コンロ。そう、家のキッチンっすよ。家のキッチンやで、ほんまに家や。はい、じゃあ次、はい、続きましてサイドテーブル。サイドテーブル、サイドテーブル、サイドテーブル。ここにはめるだけの、はい、
拡張テーブル。拡張っすよね。すごいな。すごいね。また一時段と長なったね。うん。逆側は。逆もあるんですね。逆側はちょっとフラットバーナー入るやつにしてみました。逆にも入れれると。そう、だからフラットバーナー実質3個入れれる。これももうこうはめるだけだ。ね。やばいですね。やばい。長。どこでフラットバーナー使うか悩むな。悩むわ。今日はどこにしようかなみたいな。ほんまにどこでもやもんね。どこでもいいな。どこでも使えるで。すげえ。すごい長くなったけども。うわ、めっちゃ長いで。めっちゃ長いやろ。私の身長より長いんじゃない。あ、もう全然長い。ママさんの身長が173。そう。173だから。173以上長いってことですね。めちゃめちゃ高身長やないか。長っ。めっちゃ長い。長い。すごいで。何でもできる。うわ、すごいな。すごい。これ面白いな。2メートルぐらいあるんちゃうか。俺か。パパさん、ね、1m90 なんだよな。1m93。うん。勝負するんちゃうかな。いい勝負すると思うで。チェホンって呼ばれてるから。まあ、チェホン。まあ、チェホンマンって呼ばれてる。チェホンマン。次のそのなんていうのアイテムはカバンついてんの。ケースティ。ケース。ケースついてんねん。まだあるんですね、カスタムパーツが。そう、カスタムパーツがね、どんどん出てくるけども。これはケース付き。すごいしっかりしたケース。おい。じゃーん、これです。何ですか、それは。これ、棚。棚棚。まあ、ちゃんとした名前はパパさん、お願いします。ここに、これ棚やね。あー、はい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 。ちょっと組み立ててみるわ。はい、こっちもやな。棚。はい、どうですか？棚できたけど。すごいな。ここになんか調味料置いたりさ。ああ、はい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 。あのランタン置いたりさ。はいはいはい。ランタンとかだったら下に光がバッていったら、そうそうそう、影が綺麗に映ったりするんやろうな。うん。ここにゴールゼロ差し込めるとこある。ゴールゼロ買いに行かなか。ほんまや。圧倒的に足りひん。あと4個買いた。すごいすごいすごい。すごい。これをもう一個作ります。はい。はい。ここに三つ穴あんねんけど。うん、この長さによって場所をこうこうでもできるし、こうこうでも立てれんの。さっきのびっくりしたやつってそれ？そう、幅が違う。あ、各場所に合わせれるように作られてんねや。そうやね、すごない？もろ。ここでもよかったな。なんか調味料とか。あ、そうなんや。はい。へえ。
すごいな、これめっちゃ考えられてるわ。すげえ、うん、ここでもいけるし、こうでもいける。上部もさ、うん、ネジ状にしてしまえばさ、おーおーおお、だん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 タワーできるやん。こことここいけるやん、ここそこの部分も出るかな、おいおい、もしかしたらその真ん中、ほんまや、ここで5段ぐらいいけるだだだだ、すごいなこれ、2段も作れるやん。あ、ほんまやの、これをここに持ってきて、あーすごい。じゃあもう自分のその時の気分で、気分やったり、うんうん、あの場所とか、うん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 、でいろいろ変えれるんですね。そうやわ、すごい、すごい考えられてる。すげえすげえすげえしか言ってない俺。じゃあ続きまして、あ、続きまだあと続きましてこちら、終わったんですね無限ですね。さっきと同じケースに見えるけど、はいはい、中身はランタンハンガーです。はい、また組み立て式やねんけども、はいはいはい、バーガー、バーガー、部品、はい、棒で部品、はい、これがまた組み立てていくんやけど、容量は一緒なんや。うん、ここ、さっきと、そう、ここの付け根は一緒、うん、全く閉まってってないここがな、そんな長かったっけな閉まってってなかったな、うん、びっくりした。はい、はい、で、これね、これさっきのあれと一緒やね、はい、はい、はい、で、これ接続部品、まあ、ジョイントっすね。うん、ジョイントもう接続部品ってもう自分の会社の言い方やん。ママさん、日本語で言おうよ、はい、はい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 、あ、なるほどね。ほんで、これここね、うーん、ぶっ刺してね、お、逆か、合ってる。で、ここまたジョイント、ジョイントが2箇所、はい、え、はい、入った、ちゃんと、はい、こうやね、フック部分、フック部分が、こう、キーホルダーみたいな、はい、出来上がり、かっこいい。どうですか、これランタンハンガー。なんか結構まあまあでかいやつ取るじゃん。おー、すごいな、すごいよ、レトロマックス。レトロマックスはさすがに無理じゃない無理やな、なん、あれいけるんじゃ、オイルランタンな。お、ますね、うん、あー、すごい。じゃあちょっとなんとなく置いてみます、ディスプレイしてみます、一応なんとなくしてみよう、軽く、うん、軽くね。はい、続きましてこちら、これもあのフラットバーナー入るやつ、フラットバーナーのあの部分が入るんですね。あの部分がここに、真ん中の部分が、そう、へえ、めっちゃかっこよくない。ここにね、こんな感じでね、フラットバーナーのあの部分を入れて、で、これ5徳ついてんね、すごいなそう、だからもう完全にフラットバーナーじゃなくなるよな、スノッピーのほんまにカスタムみたいな、すげえ、かっこいい、いいな、こういうのなかったよな、今まで。今日はこれで料理しますか料理っちゅう料理せえんけどよし、
はい、どうですか、この仕上がった状態。ガツいな。ガツい。ガツいわ。お前マットなブラックがすごいいかついよな、テリトリータスクさんのテーブルセット。まだまだね、カスタムできるやついろんな種類あって、自分の好きなカスタムができるから、パーツパーツで揃えてったらもう全然、これ言うたらこれだけでも使えるし、いろんな方法で楽しんでほしいな。テーブルはやっぱね、カスタムできる方が楽しいから、飽きてもパーツをパーツで楽しむっていうやり方。はい、今回の動画は以上です。どうでしたか皆さん。どうでしたか皆さん、海外のブランドさんね、もう台湾もそうやし、韓国のブランドさんもそうやし、いろいろ調べると楽しいですよね。以上です。ぜひテリトリータスクさんのインスタグラムの方見てみてください。じゃあ今回の動画はこれで終わりたいと思います。バイティアオチャンネルママでした。またお暇で。